これちょっとなんか最近ちょくちょく見る見ますね、ゴロゴロ見て合わせてきた。ああそう、さすがにね、さすがにちょっとこれね結構大変やねんけど、あのマニラ今グラブ全然つかまらない。だって俺今日夕方にグラブ発注したのに1時間ぐらい来なくて、この店6時ぐらいからしか、まあ、テーブルがまたない感じっぽいので、ちょうどいいかもしれないですけども、 GG ポーカーマニラ店です。これ実は今みたいにオンラインで GG ポーカーが盛り上がる前、はい、コロナ前からあった店なんですよ。実は行ってみましょうか。一旦ね、入り口はね一番みたいな感じこんな感じでね、まあ、豊洲館出てる GG ポーカーマニラちょっと行ってみたいと思います。はい、行ってきます。なんと種目っていう話で、これが構成される種目何って言うんですか。5枚ならまだ5カードドローとか分かんないけど、4枚なかなか使わないですね。これなかなか使わないよね。でも2番とかを受けて、すごい長かったのにちょっとあれしてもらって、こんな綺麗な感じですよ。これね、テーブルがどうしたら12台ぐらいですか。こんな感じに、ここ実はバズービーとかもあるみたいですよ。今から打ってやっつけていきたいと思います。全員やっつけますよ、ここからは。はい、行きますか。行きますか。頑張るぞはい、ということでね、 GG ポーカーに入らせてもらったんですけど、なんとここには超有能な日本語ペラペラのピンさんがね、いらっしゃってくれてるんですよ。大変なピンと申します。よろしくお願いします。しかもここなんとハイリミットコーナー のマジックミラーの部屋に入らせてもらったんですけど、入れないですよ。ここ入ろうと思ったらだいぶお金になると思うんですけど、例えば初めてマミラに来られた方とか、なかなかこう難しいじゃないですか、どうやってポーカーするのとか。それピンさんにお願いしたらもう不安もなくなるし、もしかしたらポーカーの勝ち方も教えてくれるかもしれない。ありがとうございます。ここの営業時間は、営業時間は一応午後4時から朝の5時まで。朝の5時まで。テーブルがずっと回ったら5時以上にも延長ができます。なるほどなるほど。よく立ってる冷凍はどのぐらいですか。そうですね、もう一応は毎日の25、50とか5時なくは毎日毎日回ってるし。なるほどなるほど。それでなんか100、200もちょいちょいと、はい、僕負けましたけどねそういうのありますか。そういう日もありますって。フォローもしてるから負けた人へのやっぱりもうカウンセリングもしてくれるビンさん。 Wi-Fi も完備されてて。あ、そうです、確かに。でここはなんとシェイクとかね、ココナッツのフィリピンの美味しいフルーツを、バナナシェイク、マンゴーシェイク飲みました。こちらのシェイクはフィリピンの新鮮なうまい果物を飲んだ韓国のレシピで、教えてあげて、こっち来た特別な無料、何人か来ると、はい、何人以上に来ましたって言ったら、やばいとか、あー、お迎えとか、あー、なるほど、何人かで行くって言ったら、お迎えもしてくれると。これポーカーハウス見たことだけですよ、はい、見たことだけですよ、すごくないですか。さっきオープニングで言いましたけど、今マジでフィリピングラフが捕まりにくくなってるんですよ。だからこれ送迎を、ね、何人かやとしてくれはるかもということで。どうやって連絡すればいいですか。一応ね、公式のツイートがあるんですよ、はい、送ってもらったんですけど、はい、なるほど。まだフォロワーゼロでしたよねそこで連絡取るとか、じゃあ概要欄にツイッター貼っておきますので、はい、でここはそのデイリートーナメントとかもやってらっしゃいます。今はちょっと行ってないんですけど、ほうほう、多分もう来週から、来週、来週からはデイリートーナメントといろんなプロモーションを、例えばハイエンドプロモーションとか、なるほどなるほど、デイリーラフルとかそういうことを行うと比較的いいです。おなるほど。デイリーラフルって何ですか。そうですね、なんかその2時間以上プレイしたプレイヤーになんか番号とかをあげて、なるほどなるほど、それを推薦で外みたいな、はい、推薦でなんかおみくじみたいな、なるほど、いいですね、楽しいですね、それは楽しいです。それ引きにちょっと僕も来ますね、待っています。はい、5月からはもう正常的になんかプロモーションとかいっぱいやって、デイリートーナとかもいっぱいやるし、6月にはその100万ペソキャンディのトーナメントの予定です。わかりました。なるほど。100万ペソは日
240万ぐらい。あの涙の DD ポーカーにいた時はフィンさんにお願いしたら何でも助けてくれはるということで、僕らもここで楽しんでいきたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。4時回ったところで結構長くみんなで来ました。私今日は結果から言うところの30ビビ負け。あららら。で、私が100、200フィリピンペソ、200ちょっとビビくらい買ったんで、昨日の負けをまくりました。すごい。今日僕はその夕食前と夕食の2ビで、夕食前の方の2ハンド目でハイハンドが出て、今日のカジノの中でその一番強いハンドを2ハンド目で出して。いっぱいフロアとか昼間ごめんすっごい怖くて2000ペソ2000ペソ5000円ぐらいかな、はい、ラッキーと思って、まあそのもう気持ちよく夕食行って帰ってきて、もう一回入り直したら、いやいやいや、ありえんやろ、ちょっと連丸さん、ちょっと何があったかちょっと自分で報告してよ。2ハンド目でラフットを取ります。うわーどうなってんのこれ。ロイフラを作ったロイフラ入った、ロイヤルストレートフラッシュをフロップで引いてしまう。フロップでこのジャックポットがあってロイヤルストレートフラッシュ75,000ペソ、18万ぐらいをそれだけでもらったんで、うわ気持ちよくなりすぎてテーブル全員1000ペソずつ逆によってロイヤルストレートフラッシュのジャックポットとかバッドビートのジャックポットとかあるんで、ハイハンドとかもあるんで確認しながら打ってみてください。そして僕の今日の結果が 885BB ですね。おーやばいですね。さらに頑張っていきましょう。はいはい、ということでね、今日も、稼働が終わったんですけども、まあ、今日終わったハンドレビューを4人でしていきたいと思います。ジャックシックススペードスペードですね。でこのハンドがカットオフが300オープンしてて、うん、SBBB がフルコンボです。ここ BB だな。僕 BB です。はいはいはい、3BB オープンですね。3BB、はい、ですね。コット900、うん、はい。でボードが6ハート、6ダイヤ、9ダイヤの2トーンボードですね。で僕が6でトリップスが完成しているボードです。はい。で、SB がドンク300レッドに対して BB カットオフが考慮してます。うん、安めのドンクにコール。はい。うん、で、ターン7ダイヤですね。
そのダイヤなんで6、7、9があって、一応ストレートもらってフラッシュが完成してるもので、で全員チェックですね、うん、全員チェックで回ってて、リバーが10のクローバーです。で、うん、SB チェック、僕 BB1300、 1800のボールに対して1300のベッドに対して、うん、カットオフがレイズ3600ですね、うん、で、SD ホールドで僕も6トリップスではあるんですけど、ストレートが1枚で完成してて、フラッシュも完成してる可能性があるからホールドしたっていう感じです。なるほど、ちょっと2番切れそうですよね、まあそうね、じゃあババ1個1個いこうか。フリーフローが300でコールしたとはいえ、まあコール全然いいと思う、はい、でフロップでトリップスゲット、でここで、まあ、イメージチェックレイズなんだけど、はい、まあ、SB がドンクしてきたと。そうですね、まあ、いろんなことを加味して、まあ、これコールしてもレイズしてもいいと思うんやけど、コールいいと思うの3分の1ね、はい、オリジナルがコール、オリジナルコールです、ね、オリジナルコール。ターンなんやけど、これチェックで回る？ターンで SB がチェックしたとき、今どう考えた？ SB がチェックしたときはフラッシュが完成ですしてるボードだから、多分9ヒットしてるやつとかも打てなくなったのかなっていう感じですね。はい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 。でチェックは、僕がチェックしたのは後ろがまだ打たんで、ここで考えるべきは、はい、SB がなぜドンクをしたのか、はい、まあ、考えるのは、まあ、トリップスもあるだろうし、トップニットもあるだろうし、フラドローもあるだろうし、はい、オーペンもあるかもしれない、78とか何でもとりあえずあるかもしれない。しかも休みのドンクやから、なんか強い反動っていうよりはどっちかというと、なんか中途半端な反動にも見える。この中で大事なのは、トリップスとフラッシュはほぼもう一発打つっていうところ、うん、でそれを打てずにチェックした、はい、そしてもう一つ考えることは、例えばオリジナルで強いオーバーペアとか強いフラドローを持っていた場合って、フロップ結構レイズするんじゃない？レイズできずにコールしかできなかった。俺はしょぼいペアとか2オーバーとかバックドアのフラッシュがそんな程度のハンドが残ってると、でレイズできるほどの強さがない。そんな中色が落ちてターンで、でドンカーは打てなかった、ドンクベッターは打てなかった。ここはベッドの方がいいと思うな俺。そうですね、あのやっぱりそれなりにドローはあるかなりあるもんだやし、もうフラドローとかオープンとかナットとか結構無限にあるし、でこっちさすがに現時点の情報量の中では買ってることがかなり多くて、そうですね、でターンも大体買ってるんやけど、まあ、あんまりフラッシュがもう SB のチェックで2人ともにほぼなくてみたいな感じ、まあ、ターンベッドの方がいいと思う。でまあまあ実戦ではここでチェックを選択、そしてターンもオリジナルが打てなかった。現時点では絶対と言ってるぐらい買ってるよね、はい、でリバーで10のクローバーが15クラブチェックに1300、これはなんで1300打った？バリューベッドも積もってたんですよね。9ヒットか10ヒットだったらワンチャンとかコールしそうだなと思ってて、うん、そこに向けて打ったんですけど、うん、なるほど。9に対しては1枚ストレートのベッドオーバーカーブが押してるのよね、はい、そこに対して 70% 以上のベッドで若干高いんじゃないかなと思うのが一つ、はい、10ヒットって今当たった人やな、うん、なんかちょっと都合良すぎないっていうのと、なんか明確に9に向けて打つとか、で実際これもしストレート完成されてるとこにカットオフからバシコン打たれてトリップスなんか絶対置いてへん、はい、なんか俺もベットすると思うねん、まあ、ターンベットしてんだけど、はい、ターンチェックしたならリバーはベットするんだけど、額が俺はもっと安いな、9にコールしてもらいたい、うん、そうですね、そしてストレートはもう鬼ほど負けてるし、はい、まあ損害が深まるだけには下ろせるわけもないんやから、そうですね、自分がミニマムで負けてるとこはどこか、トリップスのキッカー負け、はい、そこはほぼいない、うん、ターンで打たれてないから、ってことはミニマムで負けてるとこってストレート、フラッシュもまあ今はいない、はい、だからミニマムで負けてるのはストレートだけ、そしてそのストレートは絶対に下ろせない、はい、そして 70% 以上打って9とか都合のいい剣とか俺あんまりコールしてもらえへん気がするのよね、うん、そうですね、一番安いところだからベッド額的にはもう少し安い方がいいんじゃないかな、ね、なのでベッドホールド、リバーはこの安いレートの特にフィリピンっていう、はい、そのフィールドで考えるとあんまり嘘はないから、そうですね、泣きながら
降りるっていうのは多分これ絶対まあ負けたと思うんだけど、最後のリバー銃を持てるじゃないですか、チェックで回す、自分もチェックで回して撃たれたらコールになるんですか。撃たれたら自分がチェックしたら絶対コール、リバーはコール、うん、だからこそターンチェックしたらリバーはベストホールドの方がいいと思う。あ、ブロックレッドって基本的にブロックレッドだけでやるとほとんどミス、だからそのブロックレッドの中にそこが小さいバリューレッドなのか、小さいブロック、小さいフラグレッドなのかっていう意味合いが込められてたらやっと正当化されるな。だからこれは小さいバリューレッドであり、そしてまあまあブロックレッドの性格も持ってるみたいな感じ。ライブではほとんどの場合チェックコールよりベッドホールドが勝る、自分にある程度のハンドがあるときは、で自分がもちろんキャッチャーブラウンキャッチャーぐらいしか持ってないときはもちろんチェックコールするよね、でも自分がそこそこバリューが取れるハンドがあるっていうときはあのベッドホールドの方がまずいい、向こうの雰囲気とかプレーのその傾向を見てブラウンキャッチするのか、あの諦めホールドする、諦めホールドしんどいけどね、でも言ってそんな嘘ないけどな、ドロップコールしてターン高めのベッドにコールしてリバーチェックに急に今思いついてブラフするかってことだから、戦った相手が本当にブラフなそうだったんですよね。ああ、ほんと絶対アウトやね。だからリバー結構ちゃんと入れてるけど、ターンはベッドなのとターンチェックした場合リバーはもうちょっと安めに打ってベッドホールドがいいんじゃないかな、そのバリューターゲットが明確じゃなかったんじゃないかな、はい、でちょっと思う感じかな、このハンドは。黒を置いてなくない、青1回、赤8回くらい黒を置いてるやん、何なん、ちょっとフィリピン、マジ怖いんだな、家出しそう